Hey guys, it's Yumi. Are you enjoying the long weekend? 皆さん、こんにちは。English Bootcamp の Yumi です。昨日はハロウィンということで、皆さん、いろんな方がですね、コスプレをしたりとか、パーティーをしたりとかですね、すごい楽しそうな様子がですね、Twitter や Facebook なんかで伝わってきたんですが、ところでですね、このハロウィンに、欠かせないカボチャのジャックオランタンですね。今思いっきりカタカナ読みしましたが、ジャックオランタンというふうに書かれていることが多いと思います。で、実際の発音はジャックオランタンなんですが、このおって何っていうね、ジャックオランタンのおは何だろうっていうふうに、で、英語の方を見てみると、おにアポストロフィーがついてるんですよね。で、このおアポストロフィーっていうと、真っ先に多分思い浮かぶのが、7 o'clock とかっていう時の、何時ちょうどっていう時の o'clock ですね。この時も、おの後に、アポストロフィーがあって、clock とありますよね。このおっていうのは一体何だろうかっていうお話を今日はしたいと思います。まあ、そんなの知ってるよっていう方もいるとは思うんですけれども、これがですね、意外なところで、英語の発音に、意外なところででもないですね。英語の発音にとても大きく関わっていることなので非常に重要です。で、この of っていうのは of の略です。所有とか、帰属とか関係性を意味する前置詞の of ですね。で、of の省略で、これは Jack of the Lantern ということなんですね。なので、Lantern というのは、ランプですよね。ランプの、Jack ということですね。で、O'clock も同じで Of the Clock のことです。Of the Clock です。で、この Of の V っていうこの V の音ですね。この音が落ちて Of, Of, Of っていうふうに一種のリダクション、音の、欠落といいますかね。なくなっていく現象です。で、ジャック・オ・ランタンとか、8 o'clock とかね。っていうふうに言います。あと、皆さんご存知の、ファーストフードのメニューですね。ハンバーガーのメニューで、フィレオ・フィッシュっていうのがありますよね。あの、おっていうのも、この、of です。フィレっていうのは、フィレですね。で、of the fish ということです。なので、この of っていうのは短縮形で of の、省略形といいますか、音が落ちた形です。で、ここまではまあいいとしてですね、この of の v っていう v の音が会話では落ちるっていうことをちょっとね、覚えておいていただきたいです。例えば、よくあるのがね、kind of ですね。What kind of movies do you like? とかっていうね、中学の時に習うようなこのセンテンスですが、What kind of? とか、kind of っていう時の kind of ですね。で、これ、kind of っていうふうにはっきり発音することっていうのはあんまりなくてですね、kind of, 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 kind of みたいに、最後の would とはね、完全になくなります。で、似たパターンで、同じパターンで、out of とかっていうのも、out of ではなくて、outer, outer, outer に、なりますね。sort of っていうのも同じです。kind of と似たような意味ですが、sort of。これも、sort of, sort of, sort of というになります。lot of も同じく、lot of, lot of, lot of。なります。で、こういうふうに、オブのブと音が落ちて、あ、あ、あっていう母音だけが残っちゃうっていうね、パターンなんですが、知ってるとどうってことないんですが、知らないと聞き取れなかったりするので、このジャック・オ・ランタンの例を、参考にですね、オブのブって音が落ちるってことをちょっと覚えておいてください。そうすると、例えば、映画とかを見ていて、get out of here とかって言ってるのも聞き取れるようになります。get out of here. get out of here とかは言わないですね。出て、行けみたいになってしまうので、出てけっていうときは、get out of here
get out of here! っていう風になります。なので、この、オブの、音の欠落ですね。リダクションっていうのを今日は説明しました。次回また何か、この手のネタがあったら音声解説したいと思います。Hey, see you next time! Bye bye!